しない大地に舞い降りたら、プリンさ僕を連れて進め。地下神殿のようですな。うん、敵に囲まれているぞ。バカな奴らだ。まんまと罠にはまりおったか。もう諦めたらどうだ。お前もナーギャのようになりたいのか。ナーギャ、ふん、あんなもの
代わりはいくらでもおるわ。そこいらにいる人間に私の術をかけるだけでよいのだからな。そういえばナルシス帝国のディゴスという男にラングリッサを強奪させたこともあったな。自分が操られていることに気づきもしないとは、愉快な話だな。あなたのために今まで何人の人々が苦しんできたと思ってるの。ほざくがいい。ではさらばだ諸君。急ぐぞ、奴に呪文を唱えさせるな。愚か者どもめ、我が手の中で死ぬまで踊り続けるがいい。天空をめぐる星々、我が敵を撃て。我が敵を撃て。負けるものか。仕方ない、望み通り殺してあげますよ。ここは通したら、てやっ、うおー、うわっ。この世界をお前たちの好きなようにはさせんぞ。
死んでもらおう。死んでもらおう。そこだ。はあ。また剣の腕が上がったわ。闘気の渦よ、巻き起これ。そう簡単に倒せるものか。
この私と戦うんですか？今楽にしてやるぜ。そうか。これ以上思い通りには行かせませんわ。甘く見ると、はっ、痛い目に遭いますよ。
気の渦よ、巻き起これ。私に挑む気か。我が敵を撃て。我が敵を撃て。我が敵を撃て。やめてくれ。
魔力の高まり。なぜだ、この私が負けたのか。ここで皆殺しだ。
他の者の剣となれ。他の者に力を。荒ぶる刀剣舞吹雪。貴様らを我が下僕としてやろう。闇の世界は楽しいぞ。A few moments later. Watashi wo taoshita tokoro de mou osoi wa. Sude ni Bozen sama wa konton wo fukkatsu sase yami no chikara wo.闇の力、混沌の復活とはまさか。どういうことだ。王子、もう一刻の猶予もありません。混沌がカオス。カオスが復活。混沌の神と言われる。あのカオスか。間違いありません。そしてボーゼルはその力を我がものにしようとしているのでしょう。レディ様、下に向かう階段があります。ですが。どうした。階段が二つあるのです。それぞれ違う方向に降りていっているので、どちらの進んだ先が正しいのか迷っている暇はないな。仕方ない。二手に分かれる。ボーゼルの思うようにはさせないぞ。
私の魔力をもってすればこんな。ここが最深部のようです。どちらも正解、いや両方外れですかね。待ち伏せされていたか。だがここは進むしかないだろう。人間ごときがよくここまで来れたものだな。オーデル、お前を倒し二度と蘇らぬように封じてやる。私は闇の力によりよみがえり人間を超えたのだ。できるものならやってみるがよい。これで最後だ。全軍突撃。我が命に従いその姿を現せ。俺に剣を向けるとは生意気な。俺とやろうってのか。飛び入る。
私は闇の力を我が物とし神となるのだ。天空を巡る星々よ、我が敵を撃て。敵を撃て。覚悟しろ。我が敵を撃て。私に勝ったところで、どうせ貴様らは死ぬ運命にあるのだ。私としたことが。成果が出たな。よく私に勝てたな。しかしお前たちはここを生きて出ることはない。我が敵を撃て。
気の渦よ、巻き起これ。力たっぷりと味わうがよい。闇の神に逆らって無事に生きていられると思っているのか。
我が敵を撃て。我が敵を撃て。突破するぞ。負けるわけにはいかんのだ。どうだ。ザー。領地を守れるだけの力がなくては。その一撃に加護。
の者の剣となれ。お前たちの野望もここで終わりだ。これで終わりだ。受けてみろ。どう。闇の力はここで封印してみせる。闇へ帰れ、ボーゼル。もう遅いな。今すべての闇の力が解放されるのだ。なんだ、この振動は。バカな。私は。うわあ！我が名はカオス。今このしまった、カオスが。私は世界を常にカオスとし続けるため、世界と共に創造された力なの。それはどういう意味なの？私は世界の進化を、カオスを維持するため物質を破壊する。そんなことはさせん。世界の断りに反抗は許されない。カオスの維持を邪魔する者は全て破壊する。そうはさせるか。お前をラングリッサーで封印する。恐ろしい死を与えてください。闇の神よ、我が身を捧げます。私は死なねえ。私は。かの者の剣となれ。
ラミメリッサを持つ光の末裔よ、私を止めることができるかどうか試してみるがよい。魔力の本流よ。この戦い必ず勝たせてもらうわ。そんなはさせないわ。これで終わりだ。永遠に消えてなくなれ。カオス、私が消滅することはない。絶対にな。なんだと。私は世界というものの一つの現れ、遠い過去から世界の混沌面を司ってきた。じゃあ私たちが戦ってきたのは世界だが、我々は混沌を認めるわけにはいかぬ。法のみが世界を平和に導く。世界を構成するもう一つの力、法は安定へと導く力だが、
その行き着く先は停滞に過ぎぬ。動かぬ者からは何も生まれはしない。あくまでも想像には混沌が必要だというのですね。そうだ。だが愚かな人間は我欲のために混沌の力を使う。我々は違う。まあよい。人間とは法と混沌の二つの力を持ち合わせているもの。光に表される法を信じるのもよかろう。あなたは神なのですか？娘よ、その答えは人々の心の中にある。法や混沌を神と認め求めればバランスが崩れ、世界の力が神として再びこの世に現れるであろう。だが今は天秤はどちらにも傾いてはおらぬ。私は今一度眠りにつくとしよう。さらばだ、光の末裔よ。愚かな人類は世界の力を我欲に使うか。だがカオスよ、我々一人一人が心の制御を失わない限り世界が滅びることはない。あってはならないのだ。もらった。だからって甘く見ない方がいいわよ。ここは通してもらいましょう。負けるわけにはいかんのだ。ここは通してもらうぞ。お前とは鍛え方が違う。
今楽にしてやるぜ。